こんにちは。さて、突然ですが、VPN って言葉聞いたことありますか？耳にはするけど、一体それって何なのって思ってる方結構多いんじゃないでしょうか。大丈夫です。今回はその VPN の仕組みとかメリットを誰にでもわかるようにこれらのスライドですっきりと解説していきますんで、さあ早速見ていきましょまずはですね、すっごく身近なこの疑問から。皆さん、カフェとか空港でついついフリー Wi-Fi 使っちゃいますよね。いやー、便利ですからね。でも、もしその通信が誰か他の人から丸見えになってるかもしれないなんて考えたらどうでしょう。ちょっと、いや、かなりゾッとしませんか？そうなんです。実はですね、私たちが普段何気なく使っているインターネット接続って、まるでハガキを送るようなものなんですよ。送る相手も書いてある内容も途中で誰にでも見られちゃう可能性がある。これがさっき言ったフリー Wi-Fi がちょっと危ないかもと言われる大きな理由の一つなんですね。じゃあ一体どうすればこのハガキを安全に送れるんでしょうか。そこで登場するのが、今日の主役である VPN です。この通信がハガキみたいに丸見えになっちゃう問題を解決してくれるインターネット上の頼れるボディーガードみたいな存在だと思ってください。 VPN っていうのはバーチャルプライベートネットワークの略ですね。日本語にすると仮想専用線。その名の通り、目には見えないあなただけの仮想の専用道路を作り出す技術のことなんです。この例え、すごくわかりやすいと思いませんか？みんなが使っているインターネットといういわば公共の高速道路みたいなところに自分だけが通れる、しかも外からは中が全く見えない透明な専用トンネルをズバッと作っちゃう。これが VPN の基本的なイメージなんです。では、その専用トンネルが一体どうやって私たちの通信を守ってくれるのか、その仕組みをもうちょっと具体的に見ていきましょう。あの丸見えだったハガキがどうやってがっちり守られた封筒に変わるのか、その秘密に迫っていきますよ。 VPN の技術のまさに心臓部といえるのがこのカプセル化っていうプロセスです。まずあなたのデータ、つまりハガキですね。これを特別な封筒の中にすっぽり入れちゃいます。これがステップ2のカプセル化。次にその封筒を誰も開けられないようにガチャンと強力な鍵をかけます。これが暗号化ですね。そして最後にその鍵がかかった鉄壁の封筒をさっき作った専用トンネルを通して送るわけです。これなら途中で誰かに盗み見られても中身を読まれる心配はもうないですよね。さて、仕組みが分かったところでここからが本題です。じゃあこの VPN っていう技術を使うと私たちに具体的にどんないいことがあるのか。主に3つのとっても大きなメリットがあるんです。それがセキュリティ、プライバシー、そして自由。一つずつじっくり見ていきましょうか。まず一つ目はもう何といってもセキュリティの向上です。これさえあれば今までちょっと怖かったカフェとか空港のフリー Wi-Fi もこれからは安心して使えます。なぜならあなたの通信は全部ガチガチに暗号化されているので、もし誰かが盗み見しようとしても意味不明な文字の羅列にしか見えないんです。そして2つ目がプライバシーの保護です。 VPN を使うとあなたの IP アドレス、つまりインターネット上の住所みたいなものを隠すことができるんですよ。これによってあなたが今どこからアクセスしているのかとか、どんなサイトを見て回っているのかっていうのをプロバイダとかウェブサイト側に知られにくくなるというわけです。そして3つ目のメリットがこれ。多くの人にとってすごく魅力的な自由が手に入ることです。例えば海外旅行中なのに、日本で見てたあのドラマの続きが見たいとか、逆に日本から海外でしかやってないスポーツの試合が見たいとか、そんな経験ありませんか？ VPN を使えばまるでその国にいるかのように、こういう地理的な制限、いわゆるジオブロックをひょいっと乗り越えることができちゃうんです。これだけ便利な VPN ですけど、決してね、一部の詳しい人だけが使うマニアックなツールってわけじゃないんですよ。今やたくさんのセキュリティとかネットワークの専門家たちが私たちみたいな一般のユーザーにもその利用を強く推奨してるんです。このスライドにあるように皆さんも名前を聞いたことがあるんじゃないでしょうか。カスペルスキーとかノートンといった世界的なセキュリティの会社も公共の Wi-Fi を使うなら VPN は必須ですよともう口を揃えて言っているわけです。これはもう VPN が現代のデジタル社会を生きていく上での、言ってみればデジタルのお守りみたいな存在になりつつあるってことですよね。
さて、ここまで VPN について解説してきましたが、いかがだったでしょうか。最後に少しだけ考えてみてほしいんです。私たちの生活はもうどんどんデジタルが当たり前になっていますけど、あなたのその大切なデータとかプライバシーにちゃんと鍵かかってますか？もし今この話を聞いて、ちょっと不安かもって思った方は、ぜひ一度 VPN の導入を検討してみてください。もちろん無料のものから試してみるのもいいんですが、より高い安心感を求めるなら、やっぱり信頼できる有料サービスが断然おすすめです。今回の内容が皆さんのデジタルライフをより安全で、より自由にするための最初のステップになればすごく嬉しいです。